炎は真実を暴く正義は折れぬ妹よ、またしても我に立てつく気か我が翼よ我は戦う。法の正しき手に、情明の凡庸さに惑わされることなく。なんとも心優しいことだ。光と栄光のために 感情は弱さに他ならぬ。強固なる我が心の前に、奴らは砕け散るだろう。この世にあるのは正しき者、そして悪しき者。それ以外は全て言い訳に過ぎぬ。我は止まらぬ。止まってはならぬのだ。我に背を向けるのか、妹よ正義をなさぬは、深き罪なれば。何時が無実なら、 我はここに現れぬ。我こそはかれる光慈悲など、かけぬ正義は歪められた瞬間に砕けるのだ。お前の剣、返して欲しいかお前は何も恐れなかった。この世界は、元より長らえる運命にない。我はさらに強くなろう。 己の罪に押しつぶされたか。一度落ちれば、二度と天には登れぬのだ。法は不完全を許さぬ。我も同じだ。我が正義は曲げぬ高みへと至るには、落ちることは許されぬ。何時の行いが我を呼んだのだ。我がうちに湧くは、千の剣の力。そして、 千の炎の劇場。強欲は滅びるが定め。て慈悲など書けぬ礼など言った覚えはない。なぜ我が鎧を着るかわかるか妹よ。何の手品だ可愛いものよ。蔵がいい我らが生きていられるのも、この氷の心あってこそだ。 闇と光、明確に分かたれた二つの存在。我が内に潜む闇を払い、栄光と共に天へと駆けるのだ。輝ける炎は、浄化の炎でもあるのだ。つーっ食材の時だ、喜ぶがいい悪あるところに、我が道はあり。裁きを受けよ 横島な者は燃えよ愚か者め光を恐れるは心に悪を宿す者だけだ。神聖なる道には足跡すら残らぬ。真理よ、我が剣を導き玉え。相手にならん炎の清めを潔く裁かれよ 完璧な人間などおらぬ。故に、我は人間にあらず。囚われた魂より、砕かれた心の方がよかろう。はっはははは。隠して、強者もも倒れるのだ。罪に大将などない光の前にひざまずけ星の袴よ、奴らの行いを裁きたまえ 神聖なる者だけが裁きを下せるのだ。闇よ、去れこれは報いだ。はあ浄化の炎を恐れるがよい。苦難が、浄妙の者の目を塞いでいる。天なる正義よ、我が剣を導きたまえかつては無実だったかもしれぬが、今は違うぞ、サイラス。 なされるべきをなしたまで。希望は、炎の翼に乗って天に昇らん。美徳のために。悪が恐れるのは炎。と、ヨードル。あれは何なのだ怒れる光よ我は光に清められし者。くせよさらば苦しまず行かせてやる。言い訳など無用だ。燃えよ つうか、我を弱くしていたものだ。光からは隠れられぬ。尖人でなくば、我を恐れることもない。聞こえんな。我が裁きを免れるは、無実なるものだけだ。そんなものがいれば、だが、足が滑れば転げ落ちるは道理。故に我は飛ばねばならぬ。異端者め その力で世界を救うこともできたのに。自ら滅ぶことを選ぶとはな、モルガナ。正しき者のみが永遠の光を歩めるのだ。はあ炎の祝福を、横島なる者は滅びる我が剣は善の大元その炎は永遠なり残酷さが苦しみを。 苦しみが残酷さを生む。上妙の者のを縛りし、この終わりなき連鎖。我が立とう。我は奴らの罪の豪華から生まれたのだ。贖がないは光の中に。さぞや美しい心の持ち主なのだろうな。お前は、何を嗅ぎ回っている。のが罪を贖がない。なぜ我らに翼がある 飛ぶためであろう。世界のその先にある世界を作るための炎を、我に与えたまえ。人間とは、すなわち不完全。故に、我は人にあらず。我が信念は、決して揺らがぬ。偽善者が、我に弱点などない。正しき道は、我と共に始まる。 痛いのはお前だけだとでも光への道、それは孤独だ。なぜ我らに翼がある飛ぶためであろう。<笑><笑><笑>我が身を捧ぐこの光が、世界を炎で包むだろう。我に背を向けるのか、妹よ贖がないは光の中に 新たな光が輝く。長く生きれば、あらゆる巨色は塵へと帰るので。不死の炎の翼よ、上妙の誘惑より解き放て我は汝の救済正義の栄光を、神聖なる命のもとに、お前の剣、返して欲しいか我こそは、 光にして栄光なりお前の優しさとやらに、我が法の美徳が理解できるものか奴らの抱える闇について弁明に来たのか妹よ。価値あるものは生きよこの寿命なる大地に、正しき者が立つ。過去は罪人のもの。食材の先にこそ未来がある。妹よ <笑><笑>ついに天に達したのだ炎の裁きを受けよ玉座にあっても、我が裁きからは逃れられぬぞ、陛下。許しの炎によって、我は神聖なる存在となったのだ裁きの刃に触れたとき、正義は素早く下される。ああ 死者に敬意を表そう。奇遇だな。何時の名も我が目録にある。んんまだ人間と戯れているのか妹よ。我は飛ぼう。この腐敗した騒乱の上に輝く栄光に向かって。展開が我を待っている。自らの剣に倒れるとはな。 お前は、この世界には尊すぎたのだ。我は母の剣を、そしてその使命を、継いだのだ。正しき者の声が天を呼ぶ。我が答えよう。正しからざる者は炎となろう。ふんナンジデマーシア人は道を誤った。人殺しではない、正義だ。 我にさらなる力を与えたまえ。闇の者どもを打ち負かし、情妙の弱さに打ち勝つ力を与えたまえ。妹に、もう一度。動物が言葉を小さき人間かなぜそんなに、可愛らしいのだ。悪が栄えれば、それを倒す者もまた強くなろう。悪が栄えれば、 我もまた強くなろう。我こそは光、有罪目には目を、慈悲などかけぬ我が道が真理とならんことを、世界より悪を葬り去り、正義の炎で闇を打ち払ってみせる。何時が償いとせよ罪をなくすにはどうするか。 私の剣に任せろ。<laughs> 我が家に闇が潜むなら、自らの光で照らしてみせる。聖なる炎に飲まれよ我が妹がいるようだが、何度挑んでも負けるだけだというのに。何時経験たれ。さすれば、とこしえの命は与えられん。 お前に救いを裁きを受けてみるか不正と戦うには、感情を捨てねばならぬ。取るに足らんまだ我の髪型を真似ているのか妹よ。この刃が、我が裁きとなろう欺瞞をなす者は全て燃やしてくれるラックス。凶暴は最も深き罪と知れ 不正とは、生んだ傷のようなもの。そして我は、それを切り取る刃。いやっ炎の浄化をしばし、互いへの憎しみを忘れねばならぬようだな。母の目には、正しき者、生えあるもののための楽園が映っていた。我は、その世界のために戦うのだ。いかなる犠牲を払おうとも。 我は世界に正義を示そう。弁解など聞く耳は持たぬ。行動で示せ。少しは見込みがありそうだな、ガレン。さあ、己の価値を示せ。許しを超え、魂は助けてやる。これが、聖なる炎を我は恐れぬ。自らがその炎とならねば。我を恐れよ 何時の罪は明らかであった。炎よ、行け感傷 <laughs> 的なあの妹と、再び戦うのか。まだ人間と戯れているのか妹よ。いやあ我はこの地を清めよう。たとえ炎で焼き払うことになってでも。我が炎に焼かれるは、癒しき者のみ。 我は全てを捨てたのだ。光のためにモルガナか。我が暗き影と再び戦えるのか。